どうも皆さん、カイトです。白をご存知でしょうか？こちらは2021年11月25日に Nintendo Switch でリリースされ、先行としては2020年11月7日に Steam、2021年9月24日に PS4、2021年9月28日に Xbox で発売されています。早速クリアまで通しでプレイしたんですが、超短時間のメトロイドバニア風アクションでしたね。出だしで言っておきますが、1時間でクリアできるという超短時間プレイ。その短いながらも全体的なプレイングとしてはかなり楽しめました。今回は白についてコンパクトに紹介させていただきます。では早速やっていきましょう。まず白ってなんやねんって方に簡単に説明すると、主人公のホロと双子の妹白は幼い頃から世界中を冒険していました。いつものように冒険していると魔女サテラに襲われてしまい、魔女は白を奪い去り洞窟へと連れ去ってしまいます。ホロは大切な妹を取り返しに洞窟というダンジョンに向かうっていうお話です。次にジャンルになるんですけど、作り込まれた 2D ピクセルアートのメトロイドバニア風アクションであり、洞窟内をくまなく探索して進んでいく横スクロールタイプですね。スキルや装備品というのはなくて、剣によるアタック、ジャンプ、壁ジャンプ、ドッジロールという4つの単純なプレイなども遊びやすかったポイントです。またキーを使ったちょっとした扉開放ギミックや日本にリスペクトを感じ取られるような漢字ギミックなども楽しめます。そしておすすめなところになるんですが、超短時間でのアクションプレイのこれにつきます。冒頭で言った通りに1時間でクリアできるのが一番大きくて、難易度もちょうどいい感じなんですよね。ちなみにスイッチ持ってる方はこのパケを見たことある人も多いと思います。 YouTube でも実況を上げてる日本人がいないんじゃないぐらいマイナーなのも個人的には好き。日本語テキストはないんですけど、見ているだけで雰囲気を感じ取れる世界観なのと、ステージも微妙な難易度なのでアクションが得意でない方でもすんなりいけるかなと。敵や落下による接触ですが頻繁に起きるんですが、ロードなしの即リトライなのもストレスはなかったですね。主人公ホロのアクション動作に関しても可愛いので見てて飽きなくて、この超短時間の中としては満足度がかなり高かったです。あとは少し気になるところを挙げると、ボスが魔女サテラのみ。ボリューム不足というのは置いておいて、ボスがサテラのみだったのがすごく気になりました。ダンジョンは複数あったのでエリアボス的なのも存在するかなと思ったんですけど、見事にいなかったですね。淡々とステージをクリアしていってラストまでのサテラまで駆け抜けるというのもなかなかの斬新さがありましたね。道中でも中ボス的なのと戦えたら非常にアグレッシブな作品になっていたかなと。最後にまとめになるんですけど、 2D のメトロイドバニア風アクションが好きな方は一度はプレイしてほしいかなと。短時間でクリアできるのに加えてのダンジョン探索という横スクロールの体験、良ければ 2D ピクセルの世界に足を踏み入れてみませんか？きっと苦手な方でも導入としては程よく体勢つきますよ。ちなみにこの 2D になれたらエルデスソウルも面白いので最後にぶっ込みます。このチャンネルではインディーズ作品を中心におすすめのゲームを一通りクリアして紹介しております。少しでも参考になった方がいればチャンネル登録や高評価をしていただけると幸いです。ではではまたの機会に。カイトでした。